機の踏切が鳴りました。一体何の電車が来るのでしょうかね。うわー、ほら、おしゃれな、なんかおしゃれな警報機。なんか変じゃないですか？あ、来ますよ。何度かい？伊勢崎？短いですね、あれは。はい、チャンネル登録お願いします。はい、バイバイ。絶対車通んないんだ、ここ。